皆さんこんにちは、しほです。タイトルにある通りなんですが、私たち家族は引っ越しをしました。以前からお伝えしてはいたんですけども、今回は3日間かけての引っ越しとなりました。で、無事にその引っ越しが完了したのと、これからはこちらの新居での撮影となるので、いきなりね背景が変わるのもあれだし、なんか何も言わないのもなと思って今回の動画を撮ることにしました。引っ越しに関しては多く質問をいただいていたので、その質問に答えるっていうのと、私がね住んでいた東京都はまん延防止措置法が今発令されていたり、緊急事態宣言が出ていたりした状況ではあったので、そういった中での引っ越しでご心配の声だったりご意見もあるかと思いますので、今回の動画では引っ越しの経緯だったりをしっかりね説明をできたらいいなと思っています。で、しっかり伝えたいと思っているので、今回もちょっとメモを少し読みながらきちんとお伝えできたらなと思っております。今回の引っ越しは実は、この前の住んでいたお家に入居した時から決まっていた引っ越しになります。前住んでたお家は3年間の定期借家のお家で、私たちもその間にこれからの将来のことだったり、あとはマイホームのことだったりを決めたれたらいいねって言っていう話をして、そのね物件を借りることにしました。すごくねいい物件で住みやすかったし、同じマンションにお友達ができたりとかいろいろこうしていたので、すごいね離れるのも寂しかったんですけども、物がねどうなんせ私も仕事柄増えてしまって、まあ家で仕事するっていうのもあって少し手狭になってたのも事実です。今年中、年内中には引っ越しをしなきゃいけないっていう状況だったので、随分前からお家をどうしようかっていう話はしていました。で、無事夫婦で納得のね行くお家を決めて、いろいろなね手続きを進めていました。引き渡しは最初はですね3月末を予定していたんですけども、東京都のコロナの状況だったりちょっとね私の体調も不安定だったので、引き渡しは5月末でお願いをして延長してもらっていました。緊急事態宣言は5月の11日までだったんですけども、それが5月の末まで伸びてしまいました。これ以上ね引き渡しを引き延ばしにするのも難しかったのもあって、緊急事態宣言が明けた6月に前住んでたお家の退去と引っ越しを予定しました。で、その後また再度緊急事態宣言が延長されてしまったんですけど、もうすでにね退去日の連絡をしてしまっていた状態だったので、今回ねこのタイミングでの引っ越しとなりました。で、今回引っ越しは全部で3日間で行って、1日目が開墾、2日目が搬出と移動で、3日目が搬入と開墾というスケジュールで行いました。で、そのね3日間の様子は、カメラをね業者さんに許可を得て撮っているので、ぜひねその動画も楽しみに待っていてくださったら嬉しいです。今編集をしています。私がね妊婦っていうこともあり、今回はね引っ越し業者さんに全て梱包から開墾までお任せするっていうプランでお願いしたんですけども、3日間もかかってので結構大変ではあったんですけども、お任せをしなかったら絶対にね引っ越しはできていなかったですし、今動画を撮ることもできていなかったと思うので、本当に引っ越し業者さんの携わってくださった皆様には本当に感謝の気持ちでいっぱいです。だし引っ越しはねすごく負担になるから気をつけてねっていうご心配の声もたくさんいただいて、本当に私も嬉しかったですし、ありがたいなと思っています。で、今回の引っ越しの引っ越し先なんですけども、東京都外に引っ越しをし、静岡県在住となりました。で、なぜ静岡県っていう声もあるかと思うんですけども、夫のね転勤が理由ではありません。で、コロナ禍でリモートワークがねだいぶ進んで、住む場所のね選択肢がすごくね広がったっていうのが、今回静岡県に住むっていう理由の一つになります。これからはお互い、私も夫もなんですけども、必要な時に東京に通うことになります。今回県境をまたぐ引っ越しだったので、私も夫もしっかりね感染対策をして、引っ越し後数日間はできるだけ自宅で過ごすように心がけていました。はい、ということでちょっといろいろ盛りだくさんでお話ししたんですけども、
今回の引っ越しのご報告となります。この動画を見てまたね、いろんな質問だったりご意見があるかと思うんですけども、またちょっとそれはゆっくりお答えできるときにお答えさせてください。今動画を撮っているのが引っ越ししてから何日かか経っている状態なんですけども、ちょっとね、引っ越し今回全部お任せはしたんですけど、私の体調があんまりちょっとその後優れなくて結構疲れちゃったみたいで、動画をね、この動画を撮るのも少し遅くなってはしまっているんですけども、今はすごく体調も安定していますし、出産予定の病院にも行って赤ちゃんの様子も見たんですけども、元気に育ってるということだったので、母子ともに今は健康状態にあります、はい、夫ももちろん元気です、はい、まあ、新天地ということで気持ちも一新、いろいろね頑張りたいなと思いますが、はい、全然家が片付いてなくてまだまだです。で静岡県に引っ越したということなので、まあ私は静岡に戻ってきたっていう形にはなるんですけども、また静岡で見かけたらぜひ声をかけてください。そして仲良くしてください。東京にも行くことがあるかと思うので、その際にはもしも見かけたら声かけてください。ということで今回は引っ越しのご報告となります。次回の動画は多分新居かな、ちょっとね急遽で撮った動画もまだ若干残っていたりはするんですけども、いろんな動画楽しんでいただけるように努めたいと思います。今日も見ていただきありがとうございました。ではまた、バイバーイ。